UPS 無停電電源装置は必要？結論、大事なデータを扱う人は必須です。UPS は停電や瞬間的な低電圧が起きた時に一時的に電力を供給して機器を守る装置のことです。これがあると作業中のデータ消失やハードディスクの破損を防げます。特にデータ復旧現場、サーバーなどでは欠かせません。家庭用でも小型のモデルがあり、停電時に安全にシャットダウン作業ができるので安心です。